パッとね止めてね、あの向かいにあったあのエールも気になったんですけどね、もう一つね気になるところがね見つけちゃったりねしちゃいました。よいしょ、こんな感じで、なんだこのお店は、リカーショップなのかスーパーマーケットなのかなみたいな感じみたいなんで、多分スーパーマーケットなのかな、聞いたことない。西垣行ってみましょうね。はい、さあ、ってことでね、買ってきてるのが、とりあえずまず、なんかこの大煎餅ってのあるんですね。知らんかったんやけど。こっちの方の有名な名産らしいですよ。京丹後久美浜ってなっとったんで、ちょうどここが道久美浜なのかな、っていうことみたいなんで、めちゃくちゃドンと置いちゃったんで、試しに買ってみました。聞いたことない。初めて見た。こっちでは有名なのか。もう一つ、こっちでは有名なのかなっていうのが、これね。ひらひらミルピー、ひらね、何これと思った。これも久美浜なのかな。すごいね、この作業室ストローの時もだけど、そうですね、これも京丹後市久美浜町ってことなんで、平林乳業さんで ひらひらミルピーらしいです。乳酸菌色らしいですけど、聞いたことねえし、ちょっと可愛い、やっぱし可愛いな、これなんだ、牛さんなんでしょうけど、なんかいいねっていうので、買ってみましたよと、いうのと、あとはなんだ、何買ったっけ、あ、唐揚げ、もうとりあえずつまみながら行こう、えらい時間までこっちに、座ってしまった、よし、ってことでね、つまむ用の唐揚げ、これあとでしょ、あ、これだけ写真撮っとこう、よし、よし。Okay、だいぶ調子良くなったね。よし。で、やっぱこっちといえばね、へしこってことでね、売ってた。よかった。このサイズで売ってるのがあったんでね、めちゃくちゃ助かります。ということでね、買いましたけど、買った以上はね、これ今日絶対帰らないといけませんからね。へしこなんてもう絶対ダメですからね。ミルピーは飲んでいくとしてもね、とりあえずこいつがまだ、残ってるから、後回しにしようかな。よし。っていう感じで、ね、とりあえず、積んでいきたいと思います。いやー、まだ京丹後だよ。頑張って帰ろう。